で、兄貴は何してんだよ、こんなところで。僕は、ここで働いてる。働いてるって、弟カフェでってか。け、こんな格好で。この間のキスマーク、あれ、やっぱりそういうことだったんだな。ここでさっきみたいなキモいおっさんたちにつけられたんだろ。兄貴はホモなの。だからこういうとこで働いてんの。違う、僕はホモじゃない。じゃあなんでこんなとこで働いてんだよ。弟になっておっさんに媚び売って、なんでそんなわけわかんねえことやってんだよ。だって僕だって誰かに甘えたかったから。ちょ、何泣いてんだよ。てか、甘えたいってなんだよ。お前はいいよな。小さい頃から親はお前にメロメロで、お前ばっかり甘やかされて、でも僕は何でもかんでもお前に取られて、それでも文句なんか言えなくて、泣いても誰も慰めてくれなくて、お前には欲しいものが何でも手に入って当然みたいな顔してるお前には僕の気持ちなんてわからないよ。背も高くてかっこよくて運動もできて、そんな恵まれた人生歩んでるお前に僕の気持ちなんかわかりっこない。いつだってお前はひ弱でどんくさくて、一人じゃ何もできない僕のことを見下してた。僕を憐れんで優越感に浸って、いつだって僕をバカにして。ちょっと待てよ。お時間です。正直このお店を辞めることに未練はある。今までずっと僕のことを可愛がってくれた常連のお兄ちゃんたちと、もう二度と会えないと思うと寂しい。でもせっかく弟の新たな一面を知れたんだ。これからは兄として思いっきりケイタのことを可愛がってやろう。兄ちゃん、よしよし。お疲れ様です。お、カナタお疲れ。カナタ、お、カナタの弟超かっこいいのな。今度紹介してよ。紹介とかしないよ。何するつもりだよ。何だろ。はぁ、あ、ダメダメに決まってんだろ。弟に手を出すな。冗談だよ。もうごめん。でもさ、丸子収まってよかったよな。心配かけてごめんね。いや、だって俺がこのバイトのこと家族にバレるとか想像しただけで怖えもん。よりくん、ご指名です。あ、はい。次はどなたでしたっけ。水原様ですね。そうだった、もう一つ大問題を忘れていた。